一体どうぞ。いやいい、よろしいんですの。私はよろしくありません。本当に用心の悪いうちね。ちゃんと聞いていただきます。なんだね。はっきりさせておきましょうよ。どうしたんだ、聞きますよ。これは夫婦の厳粛な問題です。うん、食べながらお伺いしちゃ失敬かね。怖いんですか、うん、いつだってそうです。あなたはご自分の風向きが悪くなると途端に人をバカにしだすんです。まともに聞いていられるかみたいな顔して偉そうに。結局はごまかしてるんじゃありませんか。お逃げになってるんです。今日はちゃんとお話ししましょう。まだ残ってますよ。何をはっきりさせるのかね。あの500万円のことなら。そりゃあなたの退職金でございますから、どうお使いになろうと私が口出ししちゃいけませんでしょうけど。何もそんなこと。そうしちゃったじゃありませんか。あなたおっしゃいましたでしょ。30年間コツコツ働いてきたのはこの私だ。私の退職金だ。どう使おうと私の勝手だ。ぐだぐだ言うな。あれは言葉の弾みだ。弾みで本音が出たんです。謝ったじゃないか。あなたがあんなことをおっしゃる人だなんてショックでしたよ。女房は夫の付属品だぐらいに思ってらしたんですね。言い過ぎたと謝ったんだからいいだろう。もうあなたって人が分からなくなりましたよ。何言ってるんだ、昨日今日の夫婦じゃあるまいし。そのあなたが何考えてるか分からないからショックなんじゃありませんか。ねえ、私たちこの先30年も夫婦なんですよ。あと3年もしたらあなたは定年で、そうなったら昼も夜も一日中この顔つき合わせて暮らすんですよ。それなのに私はあなたの付属品で、あなたはご自分だけの人生を済まして終わる気になって、私自信ありませんから。何考えてるかもわからない夫の顔色耳30年なんて。何が言いたいんだ。熟女たちの反乱、激増する熟年夫婦の離婚、妻たちはもう黙ってはいない。ある日突然に奥さんの方から離婚を切り出すんですってね。あんたもそんなことを考えているんならまあやめてきなさい。何が熟女の反乱だ。いい年をして世間の厳しさも知らんで離婚だ家出だって、こんな女はバカです。私もバカですから。母さん、知らない間に500万円も使い込まれて相談一つしてもらえないバカな女ですから。退職金は前借りした、友達に貸した、男の付き合いだ、挙句には私の勝手だって、それだけですからね。話まだ終わっていません。座ってください。あなた、じゃあよろしいです。立ってお話ししましょう。もう一度だけ伺いますけど、どなたにお貸しになったんです。言えん。500万円ですよ。嘘なんでしょ。なんだって。男の付き合いだなんて。あんたそんな風に思っとったのか。だってかっこよすぎるじゃありませんか。バカ！撃つんですか。母さん、お茶。目の前にポットあるでしょ。仲裁は時のなんとかって言うわよ。突っ立ってないで座れば。あなた。私は明日早いんだ。明日は日曜日です。接待ゴルフだ。そんなこと伺ってませんよ。今言っただろう。夫婦喧嘩は犬も食いません。よくも言えるわね。人のことはね。父さん、その500万貸したって言うからには帰ってくるわけ。どうだか分かるもんです。信じる信じないはあんたの勝手だが、私は定年退職する時までにはちゃんと元通りになってます。じゃあまあいいじゃないの母さん。もともと退職の時にもらうから退職金って言うんだもん。
その時に帳尻が合ってれば痛くも痒くもないでしょ。たくそね、母さんの夫婦喧嘩。こういう時はとことんまでやっちゃダメなのよ。急須猫を噛むって言うじゃない。ギリギリまで追い詰めりゃ父さんだって反撃してくるし、そうなりゃこっちも引っ込みがつかなくなるし、ここで引いときゃ父さんに負い目が残るんだから、料理するのはそれからよ。あんたそうやってあの手この手で翔吾さんと喧嘩するの？当然です。連戦連勝負け知らず、またまた逃走中ですのでよろしく。また里帰りしてきたの？夫婦喧嘩のやり方みっちり教えてあげるから。父さん今何してると思う？布団でも敷いてるでしょ。自分のだけね。押し入れ閉めたわ。布団に入ったかな。でもまたすぐ起き出すから、もう一度押し入れが開こうとするわよ。母さんの布団もきっと敷くわよ。少し離してね。口ほどには居直れないのよ、あのタイプは。お茶。晴れちゃった。土砂降りになりゃいいのに。あなた、ご飯ができましたよ。出る間がない。一段だけでも召し上がってらっしゃいよ。いらん。私も何も言いませんから、黙っていますから。せっかく作ったんじゃありませんか。ねえ、あなた。あなた。追い目を感じてる態度ですか。しっかり治っちゃって、いつもは遅刻しそうでも飯だ飯だと大騒ぎするくせに、挙句は必ず忘れ物。お財布忘れてる。ちゃんの物忘れも治らんね。だんだんひどくなるんだ。年のせいかな。違うだろ。忘れても和子さんが追っかけてきて届けてくれるからだろ。この辺りじゃ有名なものさ。長澤さんの奥さんの毎日マラソンといや。そういや、今日は和子さんどうしたんだ。おう、取りに戻れないで借りに来るぐらいじゃ朝っぱらからやったの。ゆんべから。時間いいの？うん、あ、じゃあ、ありがとう。行ってらっしゃい。どうだった、英介さん？和子さんとやっちゃったらしい。おかしいんだぞ、しょぼーっとしてるんだよ。